皆様こんばんは。本当にね、いつも適当な動画ばっかり上げてて、ちゃんと撮らなきゃなーとずーっとこう思いつつ、なかなか撮れなくて、ちゃんと皆様に有益な情報をちょっとお届けしなければと思いながらも、今日はサムネにもあった通り、ちょっと保険についてお話できればなと思ってます。で、それがお話しするとこういうふうやもんね。それが何の保険かっていうと、まあもちろんペット保険、皆さんペットを飼ってらっしゃる方、ワンちゃん飼ってる方、猫ちゃん飼ってる方、それぞれペット保険にまあ加入されてるのか加入されてないのか、でも加入率って確かまだものすごく低くって、12% ぐらいしか入ってなかったと思います。で、まあ、もちろんペット保険っていうのはね、皆さんご存知のように、例えば病気した時に、病院代の何割か負担してくれるとか、健康保険みたいな形で入ってられる方も多いと思うんですけど、例えばなんで、今日お話しするのは、その、ペット保険ももちろんそうなんですが、火災保険のお話をしとかなければなと、今日たまたまちょっと10年ぶりぐらいにお邪魔したお客様のところへ行って、雷で、物というか電気系統が破損してしまった、まあインターホンなんですけど、破損してしまったお客様のところへ行って、火災保険使えますよというお話をさせていただいたので、あ、そうだ、このお話を皆様にしておくことによって、皆様もちょっとね、情報として捉えていただければなと思いまして、この動画を撮っております。まず、ペット保険でもそうなんですが、例えば、桜は絶対そんなことしんと思うけど、例えば桜が、たまに切れますので、切れて、他のワンちゃん、傷つけました、怪我させました。賠償責任を負わなければいけませんってなった時に、確かペット保険でも、これ賠償責任特約というのに入ってないと、この賠償、要は保険請求しても降りない可能性があるというもの、もちろん、もともとそれがついているものもあるとは思うんですが、今一度皆さんそのペット保険の方をご確認いただいて、ちゃんと保険入ってる、賠償責任保険に入っているのかっていうことを、確認いただければなと思います。そして、今のね、12.何%だったと思うんですけど、12.何%しか入ってないっていうことは、今のダグの方で、ご登録いただいてる、ワンちゃんの数が、おおよそ、もうすぐ400ぐらいいくと思うんですけど、ほぼほぼ、10% ぐらいで、10%、40頭入ってるか入ってないかっていう割合になると思うんですね。で、もちろんその、入る入らないは、飼い主の責任であったり、判断であるので、それはもう、私たちが入ってくださいっていうことは、言えないところになるんですが、例えば、まず、皆さん、持ち家に住んでたり、アパートに住んでたり、生命保険かけられてたりとか、いろいろ保険に加入されてる方が多いとは思うんですけど、まず、火災保険、この建物、ダグの建物にも火災保険が入ってるんですが、この火災保険にも、個人賠償責任特約という、特約がついてる場合があります。で、この個人責任賠償個人賠償責任特約というものが、入っていれば、例えば桜が、他のワンちゃんに切れて、くっついちゃったよとか、怪我させちゃったよ、っていう時も、実はその保険で降りる可能性が高いです。詳しくは、これ、それぞれ加入の保険会社さんに問い合わせていただくのが一番いいんですが、実は火災保険もいろんなところで、利用できるんだよということを、皆様に周知しておかなければいけないなと思いまして、今日この動画を撮っております。で、なぜこの話するかというと、私というか、この会社自体が、
株式会社定遊館として、保険の代理店もやっております。まあね、手広くやっとるなとかこういろいろ言っていただけるんですが、これはね、このちょうど10年ほど前にこのワンちゃんのための庭作りっていうものを、掲げ始めた頃に、やはりまあたまたまその時に、まあ、ちょっとある大手保険会社さんの、ちょっと重役の方とお会いする機会がありまして、で、まあ、それはやらなきゃいけないっていう感じで、言っていただけて、まあ、保険募集人の資格を取って、やっております。なので、うちは火災保険と自動車保険と、ペット保険の取り扱いがございます。ちょっとだけ営業させていただきました。詳しくはダグスタッフに、おっしゃっていただければ、私か山内が、募集人の資格を持っておりますので、駆けつけてお話しさせていただきますので。で、ちょっと話それましたが、まずは本当に、もう一つあるのが、個人の生命保険の中でも、個人賠償責任特約というものがあります。こちらも、保険会社によっては降りる降りないがあるとは思うんですが、もちろん保険会社さんに問い合わせて確認していただくのが一番ベストなんですけど、降りる可能性が非常に高いというふうで伺っておりますので、ぜひ一度、保険の代理店さんなのか、保険会社なのか、もしくは今、ネットで結構加入できると思うので、直接そのフリーダイヤルとかあると思いますので、そちらで確認いただけるとありがたいなと思います。で、例えばなんですが、今ちょっと僕はその火災保険の方がメインでやってるというか、もちろんね、うちは本当にこう、しがない代理店なので、ちゃんとしたプロの代理店の方が私たちの上にいて、その方に、いろいろお願いしてやってる状態なんですが、基本は火災保険でやっておりますが、例えば、ワンちゃんが何かを壊してしまったとかっていうものに対して火災保険はどこまで降りるんだっていうところが意外と不透明で皆さん知らないなと思ったんです。なので、例えばなんですけど、故意でなければとか、虚偽でなければっていう部分が非常によく保険の契約書とかにも書いてあると思うんですけど、例えばなんですが、雷に驚く子がよくいると思うんですが、雷に驚いて、テレビをのコードが引っかかってテレビが倒れてテレビが壊れましたと、この場合降りる可能性が非常に高いというネット上のところでも出てますので、皆さんね、本当に火災保険ってほとんど使う機会がないと思うんですけど、例えば台風であったり、私たちなんか台風で壊れた時なんかは火災保険で 何十件ってお仕事をいただいたりとか、ってこともありましたし、私たちはもうほとんど外部の、建物の外の、仕事になりますので、例えば車庫の屋根が飛んじゃったとか、フェンスがどこかから飛んできたものに当たって壊れちゃったとかっていうことに対して、保険適用で、直させていただくということが往々にございます。ただこれも外部に関しては特約になっている場合が非常にあるので、降りないよっていう場合がありますので、ぜひそういったところをご確認ください。で、特約って書いてある部分がよく、特約ってさっきから私言ってるんですけど、特約っていうのは、あくまでも、簡単に言えばオプションだと思っていただければいいかなと思います。で、オプションとして、付けてなければおりませんよというのが非常に、往々にしてございます。結構、確か、生命保険で個人賠償責任特約付けて、月あたりで120円とか、それぐらいの金額で出てたところもあったと思うので、やはり皆さんこれいろんな意味で保険って、やはり何のためにかけてるかって言ったらいざという時のためにかけてると思いますので、保険は本当に癌になった時にもらうだけ、死んだ時にはもうもらえないんですけどね、亡くなった時にもらうだけとか、じゃなくて、いろんな場面で使えるんだよっていうことをちゃんとお伝えしとかなければいけないなと思いまして、今日この動画を撮らせていただきました。実際、うちもペット保険、
加入とかの代理店をやってるんですけど、まあ正直ペット保険っていうのはやっぱり加入率も低いだけあって、なかなかこう普及されるものではないなと思います。ただやはり万が一に備えて火災保険で個人賠償責任保険入ったり、生命保険で個人賠償責任特約かに入っておけば、万が一のことがあっても安心かなと思いますので、ぜひ一度保険の方を見直していただいて、特にペット飼ってる方、保険の方を見直していただいて、その特約に入ってない場合は、ご加入いただいて、ペット保険でなくても降りるようにしていただければなと思います。ペット保険の、責任賠償責任特約をつけられるのもいいと思いますので、ぜひ保険の方の見直しをしていただいて、安心、まあ、傷つけちゃいけない、噛んじゃいけない、壊しちゃいけないっていうのが大原則、まあ、その部分に関してはしつけの部分になってくるとは思うんですけど、ぜひとも万が一に備えて、そういった保険の見直しというのも、皆さんしていただければなと思います。で、もしどこに相談すればいいか分かんないっていう方が見えましたら、タグの方でも受け付けさせていただいておりますので、最後に営業とさせていただきまして、この動画終了したいと思います。それでは皆様、保険で降りること降りないこと、たくさんあると思います。でもし例えばですね、この iPhone、 もう終わろうと思ったけどあれけど、 iPhone もこのノートパソコンも、例えば犬が驚くっていうのが前提っていうわけではなくて、故意でなければというところであったり、わざとね、おい、さくら壊せ、これ壊せって言って、まあ、やって、それは誰が保証を取るんだっていうところもあるんですが、例えばこのノートパソコンでも、スマホでも、壊れてしまった場合、ワンコが壊してしまった場合も、降りる場合がありますので、ぜひ、一度ご確認をいただいて、見直しの方をしていただければなと思います。それでは、安心な、このペットライフをお楽しみいただくための、少しだけ宣伝と、お願いでございます。本日もご視聴ありがとうございます。